ラインが入った時の音がなんか変わったけん気持ち悪い。あ、そう。うん。あ、変わったと？なんか勝手に変わった。あ、そうや。うん。アップグレードしたじゃん、ラインね。はい、皆さんこんばんは。これも3本撮りやけんね。もう飽きとるよ、結構。飽きるとかあると。飽きるさ、それ。幼虫の割り出しは飽きんやろ。でもこれ、この大きさにしてのこの量はどうやってる、うん、いや、これもあんまおらんぞ。マットがダメだ、これ。マジで、うん、そんなに、うん、これも3本撮りやけん、もうほんとも。ちょっと疲れた。もう飽きたちもね。飽きた、ね、疲れたちよりね。ああ入った。ハエが掘る。ハエがおります。すげえね。見せられんぐらい。うん。ちょっとゴミ袋。ゴミ袋。うん。でさ。はい。これは KU やつ、うん、C ライン C の4 C の4 C の4やつ、うん、結構ほんとしとったね。お、もうあ、これやばいね。足りなくなる可能性が増える。これうん、そこが出てない状態で落ちてきたろ。それなりに買いに取ったらどうするの？とりあえずマットに水めとく。何？何を？経由やけね、2個ずつ入れるちゅうわけではいかんわけや。ああ、そう。他人やったらしいこと？うん。他人やったら詰める、マット禁止。あ、今禁止持っとったっけ？持っとる。一等目です。材3本使っとるよ、これ。やべえね、ミラクルや。すごいね、これ。え、まあ、本当の期待のエースやったけどね、これが、実は。はい、2投目です。材3本入れるってことはそういうことやろ。サンランセットで1000円ぐらいかけとるやん。もっとかけとるやん。そういうの誰もかかるね。ケースからちったらもう3000円ぐらいかかる。はい、はい、3投目です。オスはね、なかなか見せられてたもんね。うん、痛々しいけどね。うん、よし、生まれた時からやもんね。バリバリ言うんだ。うん、バリバリ急に言い始めたね。まあ、高いもんと開けとくよ。あ、開けとくよ。温度が上がっと。どうした？あった？うん、うん、違った思ったよりご覧になるじゃん。言うほど何と言ってた今。3番3？ うん、まだ3です。まだ 3？ はい、4投目。おらんね、これ。思ったよ、おらんね。うん、ちょうどいいんじゃない？ちょうどいいんじゃない？これダメ。爪切ってないやつ。はい。はい、5投目です。大きいね、次の。ん？大きめやね。透明。マットそんなもんか。うん。あ、ちっちゃいの俺ね。うん。一瞬期待したけどね。うん。一瞬期待したけどね。何を？うん、久しぶりの、うん。お、モリモリか。いやいや、マットがこれやけどね。これ一緒やろよね。うん。一緒一緒。
長い間続くね。そうね、 2ケースぐらいダメやったじゃんね、ちゅうこと、終わっていくか。うい、そんなかな。卵を食べる。な？はい。どうぞ。あ、そう。最初、初期の頃のやつだね、これね。だいぶ前に死んでる。まず、生まれてすぐのがダメやんじゃない？メスが古くなれば古くなるほど最初の卵がダメやもんね。そうやじゃん。これも多少の浮かずれがあったらやっぱね。うんうんうん。ピアクットみたいに。ほんでね、出らんね。何頭目？8かな。はい、はい、8頭目です。これこういうのもこう塊や、でもちっちゃくしてしまうもんね、お前ね。うん、なんで？ダメやった？いやいや、いいって言って。うわ、ね、ど真ん中にいると恐ろしいね。カパッと割っても答えじゃん。この一匹はこれ食っとっちゃうね。ね、そうね。もうこれメスの2例あれやろね。いや、さすがにもうこれやったら分かってくるじゃない。大きい幼虫になってきたら分かってくるじゃない。2例で分かる。2例難しいよね。あ、そう。パッとそれだけ見せられて、俺がオスの2例、メスの2例中だけさっと分かるかもしれんけど、うんうん、どっちっち聞かれたら分からない。ああ、そういうことね。だってマット逆をずっと持ってくるやつ。それは分かったよ。はあ、ざとあざとじゃねえな。はい、9頭目です。おった？うん。いや、危ないな。あと4本。お、キノコビンビンやよ。パキになっとんね。キノコビンビンやね、マジで。温度が高いけ？違う違う、低くなったり高くなったりする。温度が一定やったらキノコ出らんと。なかなかそげぎよったわね。ビンビンやキノコ。下がって上がったでしょ。よくないちゅう。そうね、管理ができてないちゅう。難しいよね、でもね、こんだけ夜と昼の温度差がある、ね、それでも張り付いとけば管理できると。 ある程度できないにしてもある程度抑えれるという、うん、そこが手がかけたかかけてないかというね。この材に1個おるね、大物がおるね。で、横にちっちゃいのが1個ついとるね。ほんとね、1匹で食うとね、これね。うん、はい。なんか3個かな。あ、卵出よったじゃん。11頭目。少ないぞ、これ。でっかいケースの割には。そうね。ね。
30とか出らんで、いやあの頃は慣れたとかじゃね、何がバシバシ出たんだろうね。材は良さそうやけどね。うん、材いいよ、これいい材使っとるね、やっぱちゃんと、うん、これ材も良くなかったらもしかしたらやばかったかもしれないね、さらに。うん、はい、12投目なんもやるね。まあ、こっちに関してはまだ卵とか出そうやね。なんかポロポロっと。あ、そう。うん。ね、足気をつけとかな。スマトラが寄って生きよう。手をかきかき。うん。全然意識してないとこバチン構え挟まれたら大変やんね。うん。よし。びっくりするやろね。うん。終わり。なし。早っ。もういい。はい。たら、経由の卵は4かな。卵4、5か。5。卵5。うん。で、C の4ライン目ね、これがね。うん、幼虫が10、幼虫が12頭と卵5個。うん、あ、似たような成績だね、ずっと。うん。なんかね、うん、ABC と思って。そう。はい。それでは、ご視聴ありがとうございます。